日本に帰ってくるためのアフリカだったっていうのが正直なところです。どうもこんにちは、森下仁道です。本日の動画はですね、僕がなぜアフリカを舞台に挑戦しようと思って今こういう活動を続けているのかというふうなことをお話ししたいなと思います。僕中学校2年生の時に筑波大学に入って、で J リーガーになりたい、プロになりたいっていうのが、そういう目標を持ってました。で実際筑波大学に入学してサッカー部でプレーさせてもらって、ただ僕が卒団するタイミングでは J リーグからのオファーはありませんでした。っていうのもまあ当たり前で、僕はトップチームに食い込んでいけるような選手でもなかったですし、ただ自分の夢目標を諦めることができずに、っていうかまあ諦める気もなくて、一旦戦略を練らないといけないなと。また来シーズン J リーグで、トライするためにはどうしたらいいかと考えたときに、まあ、当時の僕は、まあ、海外に行く、ただ海外に行くんじゃなくて目立つところに行かないといけない。でどう目立とうか、日本人がいないところだな。で日本人がいなくてサッカーのレベルが高いって言ったら、僕の中で2つ選択肢があって、中東とアフリカでした。で僕の、まあ、大学でのこう研究領域っていうのがスポーツを通じた国際開発っていうもので、その開発対象国がアフリカが、まあ、多く存在してたんですね。でまあそんな関係で、まあ、アフリカのスポーツ、特にサッカーのつながりができていって、極めつけが筑波大学の副学長の先生がザンビアで開かれた学会にお招きされて、でもそれを聞いた瞬間、もう先生すいません、僕もついていかせてくださいと、君は誰だみたいな感じで言われたんですけど、いやもうザンビアでまさかアフリカでサッカーがしたいんです、分かった、まあ現地集合してるするならいいよっていうふうに言われてついていかせていただいて、その学会でもう自分のプレー映像を編集した QR コードを印刷した名刺をもう100枚ぐらい、もうアフリカの関係スポーツ関係者にもう配って、もうジャパニーズサムライアフリカでサッカーがしたいんですっていう、もう勢いで配りので、かつその懇親会の席で一緒になったザンビア人の男性の方がたまたまザンビアのサッカーの男子の代表チームの関係者の方で、その方と仲良くなって帰国してからもコミュニケーションを取りつつ、でザンビアで実際その、プロチームにチャレンジできるっていう風な、条件が揃って、まあ、大学を休学してアフリカに行ったっていうのが、まあ、去年までいた経緯です。なのでアフリカでプロになりたいっていうのが本当は最初の目的ではなくて、日本に帰ってくるためのアフリカだったっていうのが正直なところです。でまあ帰ってきてザンビアでもいろんなご縁があって、去年の12月中心に、J リーグのプロクラブ、日本のプロクラブの練習参加に行かせていただきました。で結論から言ったらダメでした。もう僕の実力不足です。ただそこで一つ思ったのが、サッカーは諦めることは僕の中でまだないです。サッカーのキャリアは続ける、ただ舞台はもう一度アフリカでチャレンジしてもいいなっていう風な思いが芽生えてきました。正直なところ、まあ、アフリカで1年間やらせていただいて、まあ、簡単なことばかりではなくて、まあ、生活レベルもそうなんですけど、肌の色が違うっていうだけで、まあ、不当な扱いを受けることもあったり、なかなかやっぱり日本ほど物事がうまく進まないことに対してイライラというかストレスを感じることがやっぱあったので、サッカー以外の部分でも日本とかそれこそ、いわゆる先進国にいた方がいいんじゃないかなと思ってました。ただ僕がアフリカに単身でチャレンジして、まあ、プロとしてはそんなに結果はまだ出てきてないんですけど、プロ契約を結んだっていう事実だけでこれだけいろんな人にこう言っていただいて、僕自身そこにアジア人選手としてチャレンジする意義とか可能性っていうのはすごく身をもって感じました。で実際日本に帰ってきてからも、いやお前のチャレンジですごい俺も勇気づけられてたんだっていう言葉だったり、また一緒になんか新しいことやりたいねっていう風な仲間が増えて、それはもう僕はアフリカにまた行って新たなフェーズ、次のレベルでチャレンジしないといけないなっていう風な思いが
少しずつ今芽生えています。この YouTube チャンネルも僕一人ではなくて多くのメンバーに支えてもらいながら今こうやって発信できてるんですけど、彼らの力も借りながら今後はよりレベルの高い挑戦をしてまいりたいなと思ってます。そして僕もチャレンジしようと思ってたんだ、チャレンジしたいけどなかなか一歩勇気が出ない、私も新しいチャレンジをしたいと思ってる、そういう人たちの背中を少しでも押せるような存在になれたらいいなと思ってます。まずはアフリカでプロサッカー選手として結果出せるように今は準備をします。そしてプロサッカー選手としての活動に集中できない環境づくりも今やってます。なまだこいつアフリカ行かねえのかよと思っている方もいらっしゃるかもしれませんが、引き続きもう一度運動してこの人数チャンネルよろしくお願いします。それでは皆さんまた。